日本語クラスです。こんにちは。日本語クラスです。声が聞こえますか？今日はライブでお話しします。皆さんお元気でしょうか？はい、ライブ始まりましたね。よろしくお願いします。今日は、今は何時ですか？特にアジアにいる人、今は何時ですか？夜ですね。そうなんです。はい、夜です。日本は、今私日本にいます。今日本は夜の12時45分です。はい、夜です。昼ではありません。12時45分に、人は何をする時間ですかね。本当はね、どこにいるはず、どこにいるべきですかね。うーん、ベッドの中ですね。はい。布団の中ですね。本当はね。もう1時になりますからね。夜の1時。私は今ベッドにいませんよね。何してんですかね、本当にね。なんで私は今から話すのか。なんで今からライブをやるのか。自分でもよくわかりません。はい。そんなオープニングです。先に言っておくと、私は今、とても眠い。はい。今すぐに寝たい。はい。本当にそう思っています。そうなんです。ですので、もう何回もですね、目薬をさして、目薬わかりますね。目ですね。もう目が開かないんです、今。眠くて。はい。だからもうさっきから何回もこう目を開けようと目薬をしましたけど、それでも眠いですね。はい。もう今皆さんこのスライドのね、この何ですか、この動物の名前はもう名前もわかんないです。私これアザラシかな。もうこんな感じ、もうどこを見ているかわからないみたいな、そんな感じですね。もう私頭がちょっとぼーっとしてます。はい。大丈夫なんでしょうか、今日ライブやってね。もうね、例えばこっちの、もうこのこの猫ちゃんみたいな、もう眠いっていう感じです。はい。誰か代わりにライブやってくれないかななんてさっき思ったんですけどね、まあそうもいかないみたいですね。はい。メッセージありがとうございます。ライブチャットありがとうございます。ううじつにさんかな。うじつにさん、こんにちは。こんにちは。私が住んでいるところはコロンビアです。今は午前10時47分です。コロンビア、コロンビアからいらっしゃいませ。いらっしゃいませ。ありがとうございます。いつもの私だと、もっと元気なんですね。ありがとうございます。コロンビアからメッセージありがとうございますと、こうとっても元気なんですけど、ごめんなさいね、本当に今日眠い。眠いからちょっと無理かもしれない。ちょっとあんまり元気に答えられないですけど、ぜひ、コロンビアで、宇治つにさんぜひ聞いてください。コロンビアで、そうか、朝だな今コロンビアはね。土曜日朝ですね。はい、ということで、アジアの皆さんは、私と一緒に、眠いんですと。眠いのになんで YouTube ライブを聞かなければいけないんですかと思いながらぜひ聞いてください。私ちょっと一生懸命話そうと思います。はい。はい。うじつにさん、眠いのって書いてますが、もうすっごい眠いです。そうなんです。なんでやるんだってね。なんで今日やるんだろう、本当。さっき30分前までは眠くなかったんですよね、私。だけど、よし、じゃあやろうかなって思ったら、もう、とっても眠くなっちゃいましたね。そしてですね、私たち人というのは、
じゃあもう今日はやらないと思って、いっか、明日でいいや、今日は寝ようなんて思って、明日になると、明日はやらないんですね。そう、明日はね、なんか理由を見つけて、やっぱちょっと今日は何々があるからやっぱりできないなと言ってやらないんですね。そう、何でもそうですね。試験の勉強、テストの勉強、よく起きます、こういう事故。はい、もう事故。部屋の掃除。明日でいいかな、今日は眠いからとかね。忙しいからとか言って、やらない。そんなもんです。ですので私は今本当に眠い。今までで一番眠いです、皆さん。ちょっと助けて、本当。今までの YouTube ライブの中で一番眠いですけどね、やりますやりますので、助けてくださいね。うずみさん、わかるわかるって書いてるね。ほんとそうですよ。もうダメなんですよ。明日でいいやって言ってダメです。明日はないです。私たちに明日はないです。でね、今日のテーマもね、明日ないですね。明日じゃダメだ。今日だ。ということで話そうと思います。はい。ですね、もう、本当は8月31日にちに話したかったんですね。8月が終わりますねと言って話したかったんですけども、9月1日になりました。この日本、ジャパンはもう9月が来ました。はい、来ちゃった。なのでもう8月はもう終わった月です。バイバイ8月なんですけど、8月ですね、私ちょっといろいろ起きました。いろんなことあった。はい。最近 YouTube アップロードしてませんでした。知ってますか？あれってね、毎日ほとんど YouTube アップロードしてたよな、この YouTuber。おかしいな、この日本語の先生、なんか最近休んでるなぁと思ってくれた人いると思います。そうなんですね。ちょっとね、8月ね、いろんなことがありました。はい。そのお話です、今日は。はい。まず暑いんですけどね、本当にね、暑いし、いろんなことある中でですね、こんなことあったのってちょっとあらあらら困ったねっていう、悲しいねっていうことが一個ありました。それがですね、うちのおじいちゃんが亡くなりました。はい、亡くなるっていうのは分かりますね、皆さんね。亡くなる、死ぬの意味です。はい、死にました。はい、私のおじいさんが死にました。はい。なんかもうこの日本語が冷たいですね、なんかね。私のおじいさんは死にましたってね。何ですかってね。気持ちが入ってないですね、もうね。うちのおじいさんはですね、もう、私は YouTube で話したことがあります、おじいさんについて。はい。この今この写真見てください。このね、あれをよく言う日本人って書いてあるんですけど、あれあれってね、うちのおじいさんの話なんですね、これね。よかったら後で聞いてください。うちのおじいさんの日本語は本当に面白いです。はい。私の日本語と全然違います。はい。ですので面白すぎるので私はこれを YouTube にしたんですね。そうそうそう。そのおじいさん、どんな風に話すかというのはぜひ後でこれ見てください。このおじいさんがですね、この8月に、亡くなりました。はい。93歳。うん。93歳で亡くなりました。はい。長生きですよね。長生き。長く生きたってことですね。そうそうそう。だけど、何ですかね。もう病気でとか、もう大変でとかじゃなくて、本当にですね、もうとてももう最後まで健康に、過ごした
おじいさんでした。はい、とても大きな病気になったわけでもなく、はい、もうやっぱり年ですね。はい、ということで眠るように亡くなりました。本当に。はい、亡くなった時のお顔が本当に寝てるみたいで、もう顔をパシパシってはい起きてってやったら起きそうな顔をしてるぐらいですね。こんな風に人は死ぬんだと、ちょっとびっくりするぐらいはい、自然な感じで亡くなりましたので、大丈夫ですよ。みんなね、なんか優しいからね。今メッセージありがとうございます。涙のメッセージね、泣いてる、ね、メッセージとかね、それもお悔やみ申し上げますなんて、すごい難しい日本語知ってる。すごいですね。本当氏積さんすごいな。お悔やみ申し上げます、お悔やみ申し上げますっていうのは、こう亡くなった人が家族にいて、死んじゃった人がね家族にいて、ああかわいそうですね、あなたの悲しい気持ち分かりますっていう意味の、言葉があります。すごい素晴らしい。なんでわかるのこの言葉、すごいな。今ちょっと私眠かったけど、ちょっと目が覚めてきましたよ。おおってありがとうございます。そうお悔やみ申し上げますね。ありがとうございます。はい仕方ないね。ということでお葬式もねやってました。はい、ですので、やっぱちょっとお葬式っていうのはいろいろありますから、ちょっと忙しかった。はいという感じで、一個大きなことはこれですね。でぜひ今日のぜひというか今日これについてお話ししようと思ってるんです。今日のタイトルの通り、日本ではね死んだ人に名前をつけるっていうものがあります。はい、でこれをですね、知ってるとかね、自分の国もそうですっていう人もいると思うんですね。そうそう。もちろんそうなんですけど、そこからちょっとね、ちょっとなんかって、これはみんなと考えた方がいいなっていう、ちょっと一つエピソードがあったので、それを皆さんと一緒に考えてみたいということで、今日トピックにテーマにしてますので、はいお話しします。でそれが一番大事なトピックなんですけど、その前にですね、これ一個悲しいことだけど、8月ですね、いいこともあった。ちょっと先それ一個言いたいですね。いやこれ良かったとこれいや良かった。去年の8月とは違うっていうのが一個あるんですね。それはですね、今年の8月は私は一回もゴキブリに会わなかった。はい、これです。これもうね、嬉しい。もう何ですかってね、バカですかって思った人いると思いますね。何を言ってるんだあなたはってね。もうね、っていうかゴキブリわかんないって人もいるかもしれない。ゴキブリって何ですかってね。はい、これ見てください。これごめんなさいね、写真はありません。はい、どうしてというと、ゴキブリというのは虫です。虫、インセクト、虫ね。虫、みんながよく知ってる虫はあれですね。夏暑いとチュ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 スーンとかゆいっていいちってかゆいってやつ。モスキートですね。それはモスキート。でも虫、それも虫だけど、ゴキブリはもっと大きい。はい、大きくて、気持ち悪い。もう気持ち悪い。もう何ですかあれ、何と説明するの？ゴキブリって黒くて、だいたい日本にいるタイプはそうですね。大きくても6センチくらいかな、日本は。はい。小さいとほんと1センチとかいますね。だいたい
チンにいたり、あとは私の家だとお風呂お風呂場、はい、お風呂入るとこに、います。はい、ゴキブリさんが毎年ですね、夏にだいたいお風呂入る時に1回は会っちゃうんですね。いるんですね。びっくりする、本当に。何ですかあれは。お風呂入る時ですから、もうこっちはですね、全部洋服を脱いでますね。裸ですね。よし、これからシャワーに入ろうなんて思ってドアを開けて、よし入ろうと思ってこうシャワーをこうキュッてやって水ジャーって出したら、なんか後ろになんか誰か、まさか誰かいるなんて思ってパッて見たら、なんか黒いの、ゴキブリいるみたいな。これです。はい。いるんですね。なんですかね。もうびっくりしますね。もうお風呂、こっちはもう服脱いでるんですね。でも水をかけてもね、もちろんダメですね。ゴキブリというのはもう水なんてもうそんなのじゃ死なないですからね。ひどいと飛びます。このゴキブリというのは飛ぶ。もうお風呂の中で飛ぶ。もう知ってますから、それ私ね、もちろん。だからもうできるだけ、もう何ですか、見つけたらと思ったらもう静かにお風呂を出て、ゴキブリさんに気がつかれないようにまた静かにドアを閉めて、ゴキブリスプレーをもうすぐ持って、ちゃんとお風呂出たとこにもあります、置いてあります、うちはありますので、すぐそれを持って、あとは新聞紙があったら新聞紙も持って、まず、静かにまたドアを開けて、ゴキブリさんを探して、大体また動いてないで同じとこに止まってますので、彼らはね、静かに近くまでできるだけでも気持ち悪いから、1メートルぐらい離れたところからゴキブリスプレーシュッってやつですね。スプレーわかります？煙が出ますね。スッってやつね、殺すやつ、あれをシュッってやって殺す。シュッてやるとスッてやると、もうゴキブリさんスワーって動きますから、うおーって動いて、うおーって私も思いながら、もう私服着てないですからね。もうもうもう自分の方に飛んできたらどうしようって思いながらね、右手にスプレー、左手に新聞紙、はい、丸めた新聞紙をね、もう叩いてやろうと、バーンとパチッでやる準備してますから。で、裸で、戦うですね。だけど新聞紙でね、こうパシってね潰すと、その後それを片付けなければいけないですね。その潰したゴキブリを見るのも気持ち悪いでしょう。だからもうスプレーで、もうスプレーをもうかけなくていい。もうゴキブリはもう体ひっくり返ってもあややややってもって死んでるのに、まだスプレーをかけ続ける、シューってね、もう死んでんのにね、でも絶対大丈夫って状態にしないともうダメで心配だから、できるだけ新聞紙で叩くっていうのはやりたくないんですね。そういう戦いをですね、毎年8月は、1回は絶対に起きてた。毎年もう悲しい年は2回。なんですかね、やっぱお風呂場ってやっぱあったかいから、こう外から入ってきちゃうみたいですね。水が流れるとこありますね。あそこの排水口っていうんですけど、水がねシューって出てくとこね、あそこからこう来ちゃうね。
キッチンじゃないから食べるものないんですけど、まあ水はありますからね。水飲んでんですかね、あの人たちね、ゴキブリね。だからね、会っちゃってたんですけどね、今年は一回も会わなかった。8月はまず大丈夫でした。もだからもう本当に嬉しいです。はい。もう毎年お風呂入るたび、もうお風呂のドアを開けるたびにもういろいろ見てた。もうどこかにいないかと思って確認してから入ってましたから、毎年ね。今年は大丈夫だったなと思って嬉しいですね。そうですのでね、私何ですか、やっぱゴキブリっていうのはもうこう皆さん嫌でしょ。ゴキブリ好きですってね、毎日会いたいですって人いないんですね。そういないと思うな。まあそう思ってですね、前もですね、もうすでに私の YouTube でゴキブリについて話したことがあるんですけど、これがサムネイルですね。雲は神様っていうタイトルですけどね、ここに書いてあるとね、後半はゴキブリの話って書いてある。前半、話の半分最初の方は雲の話をしてるね。雲はスパイダーですね。そうで、半分はもうゴキブリさんの話をしましたので、自分の国のゴキブリのエピソード、ゴキブリの話と、日本のゴキブリの話とちょっと比べながら、聞いてみてください。はい。私のちょっとこれはゴキブリの経験についてですね、お話ししました、この時。はい。日本は今ですね、夜の1時7分になりました。私はいつもは寝てる時間なんですけど、今ゴキブリの話をしていたらちょっと元気になってしまいました。怖いですね。ゴキブリというのはすごいパワーを持っていますね。そして今、世界で私のこの YouTube を聞いてくださっている方がなんと結構いらっしゃるということでびっくりしてます。そして皆さんすごいメッセージ書いてくれてるけど、ごめん、ちょっと私眠くて読めるかな。ちょっと読めないかもしれない。ちょっと後で読むね。でもちょっとだけ読みましょうか。ゴキブリ、ちょっとゴキブリ分かったみたいですね。チャットでゴキブリ分かりましたって書いてる。ゴキブリはね、先生の声があまり元気がないみたいなのでお元気にしてください。元気なんですけどね、眠いんですね今。皆さんあれですね、ほら酔っ払いって言いますね。お酒飲んだ後ね、お酒いっぱい飲んでもう眠いみたいな人いますよね。私今飲んでないし、私いつも飲まないんですよ。私今左手に水を持ってますけど、眠いからもうほとんど酔っ払いみたいな感じになってきてます今。もう酔っ払いってもう何言ってるか分かんないじゃん。もう今日もういっぱい飲んじゃったから、でももっと飲んじゃおうかなとか言ってね、なんかもうね、もう今日帰らないとかね、今日もう一杯飲もう、もう一杯とかね言っちゃう、ああいうやつですね。ちょっとそれにもう今近いですね。そうで、ちょっとなんか一個真面目なチャット来てますね。何ですかチャット？先生のリーディング N5 から N1 の授業に参加したいです。N5 はないな。あっても今のところ N2 と N1 なんですけどね。ですね、そうですよね。ですね、今ちょうどですね、読解のビデオ作ってます。実は新しい読解ビデオを作ってて、すっごい多分みんなの役に立つやつを作ってます。はい。他の人作ってないから。他の人作ってないような
ビデオレッスンを今作ってますので、ちょっとだけ待っててください。もうちょっとだけ待っててください。ちゃんと見られるようにします。ちゃんと次の12月の試験に、試験をする人のための、ビデオを、作ってます。そうそう。だから、このティンティンハイクさんっていうのわかんない。ティンティンさんちょっと待ってる間は自分の持ってる問題集をテキストをやっておいてくださいね。ちなみにちょっと言っとくとね、自分が受けたい試験が例えば N2 だったら N3 の読解の問題をやってください。たくさん。そう読む量がね少ない。みんなそう読む速さが遅い。読む速さはねとても大事。そうだからもし N1 受ける人だったら N2 の読解の本をちょっと今やって練習しててください。それでちょっと待っててください。私のビデオをね。そうでビデオレッスンじゃなくてプライベートレッスンがいいですって人は大丈夫、申し込んでください。やりましょう。はい、そういう人もいますよ。そうだからなんだっけ、ちょうどそうだ、その話をしようと思ってますよ。ちょっと私、眠い人、ちょっと酔っ払いみたいな、飲んでないけどお酒、酔っ払いでちょっと私はオンラインレッスンの紹介ちょっとだけしますね。会話練習があったりします。ズームレッスンね。あとはビジネス日本語ズームレッスンですね。これはなんだっけ、皆さんなんだっけ、これはビジネスメールだ。ビジネスメールの書き方、はい、やったり、ビジネス電話ですね。お客様、少々お待ちくださいませ。はい、電話ですね。電話難しいです、本当にね。でも面白いんですけどね。ビジネス電話の、練習したりします。はい。で、あとはプライベートレッスンですね。これだったら読解リーディングできます。リーディングは私と一緒に読み方練習しましょう。これだったらね N5 でも大丈夫。 N5 から N1 どのレベルの人でも私教えられますので、教えてほしいって人ぜひぜひ来てください。はい、楽しく勉強しましょう。そうあとはビデオレッスンですね。でビデオレッスンも文法と語彙と漢字はないか。文法語彙がありますね。N2 と N1 のビデオがありますので、これでテストのための勉強ねできます。これはね今もうあります。はい。で読解のビデオレッスンはちょっと待っててください。だけど待てないよって人はプライベートレッスンにも来ましょう。確かにプライベートレッスンの方が自分がねなんだろうな、ここが分かんないんですって言ってもうすぐにそこの勉強ができるから、一緒にできるから早いですよね。そうね。そうで今チャット読んだら AO さん、先生眠すぎるじゃん、ゆっくり休んでください眠すぎるじゃんってね。でもまだ始まってないんですね、話がね。ゴキブリの話しただけだからね。これからですね、ちゃんとテーマについて、みんなでお話ししなきゃいけないですね。ということで大丈夫ですよ。頑張りも頑張りよってもう新しい日本語で喋ってますからね。頑張ろう。よし。たださっき思ったんですけど頑張って話してる人の話って面白くないですよね。頑張ります、私頑張って話しますっていう人の話は大体面白くない。だから頑張んないで話した方がいいですね。ちょっと酔っ払いで話した方がいいと思ってます今ね。はい。今すごい数十人の人がまさかチャットというか今聞いてくれてるからね。みんな一緒にこの酔っ払いみたいな YouTuber の話を一緒に聞きながらちょっと考えましょうかね。はい。これは X ですね。X をやってるんですね私ね。は
はい、行きましょう。で、テーマ行きましょう。テーマはですね、ちゃんと読もうか、テーマを。今日のテーマは、日本では死んだ人に名前をつけますっていうテーマにしてみましたね。私ね、さっきつけたんだな。何のことってね、これ皆さんの国っていうか、皆さん自分の名前あるでしょ。今生きてる名前、うん、私はトムですとか、私はリーと申しますとか、私は何ですか、私は誰だ、アンジェリーナですとかあるでしょ。そうそうそう。それ今の名前で、皆さんが死んだ後死んだ後って汚い言い方。自分がね、死んじゃったーってね、死んじゃった後ってあなたの名前はこうどうなります？名前同じですか？何のことってね思う人もいるかもしれないですね。ですね、日本の中の、宗教、レリジョン、そう、まあいろんな宗教ありますね。世界にはね、キリスト教、ヒンドゥー教とかイスラム教とか仏教とかいろいろありますよね。そうそう。で日本で例えば仏教の人が多いですね。で他の宗教の人もいるんですけどね、多くが仏教かな、ね、ブダディズムで、仏教もいろんなグループがあるんですね。でうちの家族が入ってるそのうち仏教です。仏教の中の、うちが何ですか、入ってるその仏教の中のあるグループの中では死んだ人に名前をつけてあげるんですね。そうそうそう。でちょっと私今日眠かったから詳しく調べてないんですけどうちの入ってるその宗教のグループと、あともう一つのグループもやっぱり名前をつけるみたいです。多分ね、普通つける。仏教だと多くの、その仏教グループは死んだ人に名前をつけます。そうそうそう。で死んでから、新しい世界に行くというイメージで何ですか、そこの死んだ先の、天国と思いましょうか、そこの国での名前が必要、ということで、それをつけてあげるんですよね。でどうなんでしょうね、これキリスト教とかないんじゃないかな、そういうの。もしあったら教えてください、今度。今チャットでもいいけども、どうなんでしょうね。ああ、全然ちょっと眠くて調べられなかったごめんなさい。そうでね、亡くなったらね、人が亡くなったら、ちょっと本当の細かいことを言うと結構忙しいんですね。人が亡くなったら、お葬式しなくちゃいけないとか、いろんな準備があるわけですよ。でその日本の場合だとその体を燃やす、そうそう、火葬っていうんですけど、火ですね、火。燃やしたりするんですけど、そういうのをねどこでやるとか、あとはお葬式に誰を呼ぶとか、まずお葬式をどこでやるとか、そういうのいろいろ決めなきゃいけないんですよ。だからね、結構もう忙しいですね、簡単に言うと。もうなんか死んじゃったって言って、おじいちゃん死んじゃったとか言ってって、もうずっと泣いててもダメで、
ちょっともうじゃあどうするどうするって言って次何するとかいろいろ考える必要があるんですけど、それは多分みんなの国も一緒ですよね。そうそうであのでね、その燃やした後とかね、いろいろやることあるんですけど、その名前を、つけると、その死んだ人に名前をつける。でこれがその何ですかね、これ私の家の写真じゃないんですけど、こっちも私の家の写真ではないんですけど、これでもとても分かりやすいのでちょっと使いますね。こっちには写真がちょっとそれないんですけどね、その亡くなった人の名前を書いておくところがあるんですね。それがこれなんですね。この8番ってやつね。で、これを大きくしたのがこれですね。これ多分ね、韓国一緒だと思います。あとは多分中国も似てるんじゃないかなと思うんですけど、でね、ここ〇〇〇って書いてありますよね。これね。ちょっともう一回言いますけど、これはここです。この8番。8番を大きくしたのがこれです。はい。で、そうだな。亡くなった人の名前をこう書いて、ここにこう置いておいて、で、これは家ですね。自分の家。で、なんだろう。亡くなった人が、天国に行けますようにってね。こうお祈りする、ところです。で、ここの名前が今日そのテーマで、そうとですね、これね、ここ名前を書くんですけど、この名前はですね、これ自分で好きな名前をなんか決めることもできるらしいんですけど、普通はこのお寺のお坊さんという人に名前を決めてもらうんですね。お坊さんってね、こう写真あるから分かりますね。このポクポクポクってね、南無法蓮華経南無阿弥陀仏なんとかかんとかっていう人で、そう、このお坊さんが決めてくれるんですね。お墓っていうのがあって、この体を燃やして骨にした、そう骨だけ燃やしちゃったから、でそれをお墓の中に入れるんですけど、その自分の家族のお墓に入れるんですけど、そこのお寺のお坊さんがいますね。でそのお坊さんに名前をつけてもらうんですね。この死んだ人の天国での名前を決めてもらう。そうで、ちょっと細かく私わからないけど、もちろん名前つけてもらうのにもお金を払ったりもするんですけど、お坊さんにお金払ったりするんだけど、なんでしょうね、今日はちょっとそこの話よりこの名前について、ちょっとお話ししたいですね。でこれがその名前の例で、これ全部漢字ですね。でも漢字いくつあるのってね、123456789個も漢字が並んでいて、これをここに書くんですね。でこれがですね、ちょっと面白いというか、ここの上の3つの部分は決められないです。決められない、なんて言うんだろう、お坊さんが決めます。っていうかね、全部お坊さんが決めるんですけど、全部お坊さん決めるんだけど、お坊さんに、うちのおじいちゃんが亡くなりましたと連絡して、でうちのおじいちゃんの名前をつけてくださいっていうふうに話すんですね。連絡して、お話しするんですね。でその時にお坊さんにこの亡くなったおじいさんはどんな人でしたか、どういう人でしたかって聞かれるんですね。
そうで、これはお坊さんはみんなに聞いてるらしいです。少なくともうちがお世話になってるお坊さんはみんなに聞いてるらしいんですね。こう名前つけるんだけど、名前つける前にどんな人だったかっていうのをやっぱり全員は知らないから、確認で聞く。うん、お坊さん結構ですね、何ですかね、もう家族の付き合いだったりするので、うちのおじいさん、亡くなったおじいさんもこのお坊さんのこと知ってるんですね。そうだから知ってるけど、あのでもそんなね友達みたいではないし、こう1年に何回か自分のお墓の掃除におじいちゃんがね、うちのおじいちゃんが行ったり、お坊さんに挨拶に行ったり「こんにちは」ってね、いつもよろしくありがとうございます」とか言って挨拶しに行ってこう話してるから、少しは知ってるんだけど、詳しく知らないじゃないですか、どういう人か。だからどんな人でしたかって名前をつけるのにね、知っておいた方がいいのでっていうことでこう聞かれるんですよ。でそこですよ、ここからが大事です。みんな今日そう私たちに関係ある。そうどんな人でしたかって言われた時に、大体家族がね、うちだったらうちのおじいちゃんだから、その時は私のお父さんお母さん、私のお父さんお母さんとか、でおじいちゃんの息子たちですね。息子たちがそのお坊さんと一緒に話をしたんですけど、あの子供たちが、つまり子供が、そのおじいちゃんの子供とかが自分の親はどういう人でした、こういう人でしたっていうことを言うんです。でじゃあお父様のことを漢字一つで表現する、漢字一つで言うとしたらどんな漢字がいいと思いますかと聞くんですよ、お坊さんが。お父さんの生きていたこの93歳93年間、息子さんお子さん子供から見てどんなお父さんでした、どんな人でしたか、漢字一つで言うと何ですかって質問されるんですね。難しくないですか？漢字一つかいってね、その質問みたいな。だけどみんなに聞くんです、これでね。なんでそれ聞くかっていうと、この名前ね、漢字9個あるけど、ここら辺のこの2つの漢字の1つどちらかにその家族が言った漢字が入ることが多いみたいなんです。だからそれがこの死んだ人の名前の漢字一つになっちゃうんですよ。これ結構責任が大きい。変なことを言ったら、家族がもし変なことを言ったら、ここにあんまりいい感じが入らないですよね。これは大変だと。そう思いませんか？ちょっと言っておくとね、これね、どういう意味かっていうとね、ですね、こっちはですね、なんかね、まあ、ちょっと簡単に言うと、まあ、レベルですね。どのくらいこう、なんだろう、生きてる時に頑張ったかみたいなレベルがここに入るみたい。これは決められないです。これはお坊さん決めますよ、レベルね。でこっちはその家族が言ったこの人はこういう人でしたっていう感じが入りやすい。あとはそれか、またはそれか、この死んだ人の、職業、仕事に関係する漢字が入ることもあるらしいです。で、次のこっちは、この死んだ人の生きてた時の名前がありますね。そう
太郎さんとか、何ですか、光一さんとか、そういうその時に生きてた、花子さんとかね、生きてた時の漢字が一つ入る。生きてた時の漢字一つと、あともう一個はこの生きてた時のその死んだ人が尊敬していた人、リスペクトしていた人の名前の漢字を一個使うとか、それか、死んだ人の家族、死んだ人のお父さんとか死んだ人のおじいさんとかの、漢字の名前が入ったりするらしいです。面白いですよね。で、最後はこれもちょっとやっぱりレベル、生きていた時にすっごい頑張った人とかだと、やっぱりここはレベルが高い漢字が入ります。例えばすっごく大きな会社を作ってその国のために働いたとかね。例えばパナソニックありますね。日本のパナソニックね。パナソニックの社長さんとかはやっぱりもう日本のために本当にいろいろ働いた人なので、ここがねすごいよく頑張りましたねっていう名前なんですよ。だから結構こうやっぱ何ですかね、生きてる時にどのくらい頑張ったか、ビジネスだけじゃなくていいんですけど、ビジネスでもいいし、主婦、お母さんとしてすっごい頑張った、すっごいいいお母さんだったとか、そういうのもここは関係があるみたいです。もちろんね、ビジネスいろいろありますね。いろんな種類がね、歌を歌う歌手だった人とか、そういうのもそうだし、絵を描く人だったとか、何でもいろいろありますけど、そういうのがねここに関係してくるらしいんですね。だけどここは何もこう私たちは決められないんですよ。でここも決められない。で決められるかもしれないのはここの漢字一つだけ。そうそうそう。だからここをちょっと皆さんと考えたいと思ったんですよ。これは私たちがどうやって生きたか、どういうふうに年を重ねた、生きてきたかですね。それによって漢字が変わるんですよ。やっぱできればいい漢字が、素敵な漢字が欲しいですよね。できればね、死んだ後の名前だし、だから、ちょっと例えばっていうので、皆さんだったらちょっとじゃあ私の例えばの前、皆さんなんかアイディアあります？自分の名前、もちろん普通はね自分の名前は決められないらしいです。インターネットで読んだのは決めてもいいんだけど自分で決めてもいいらしいですよ。ちょっとびっくりしますよね。自分が死んだ後の名前を自分で決めてから死ぬってね。なんかやってもいいんだけど、やっぱちょっとルールがあるみたいで、ここ何の漢字どれでもいいですよっていうのではない。この漢字は使ってはいけないとかね、あるらしいんですね。もちろん悪い意味の漢字はダメですね。そうそうそう。だからあるけど、でも大体の漢字は多分いいんじゃないかなと思うんです。そうそうそう。で、どう思います？自分が例えば今死んだとしてね、今ね、今死なないよって思わない方がいいです。もういつ死ぬか分かんない。私たちいつ死ぬか分かんないから。もし今死んだら、あなたのことを家族とか、やっぱり家族ですね。一番は家族はあなたのことをどういう人だったとお坊さんに話すと思いますか？どんな人、うちの夫は何々だったってね。なんだ、うちの
うちのお父さんは何々だった、うちのお母さんは何々だった、または息子、お父さんとお母さんより先に死んじゃった場合、うちの息子は何々だったんです、なんでしょうね。ここの時にですね、あなたがですねちゃんと今生きてればいいことを言います、お坊さんに。だけどあなたがもしもうダメ人間ですね、もうほんとダメねあなたっていう人だと、やっぱりね、もうあの人はもうね、ダメでしたってやっぱ言いたくなっちゃう、つい。どうでしょうか。そしてやっぱりあんまり嘘もとった良くないですからね。大丈夫ですか皆さん、ちゃんと生きてますか？でね、でね、こんなのは嫌だってちょっと思った。これはダメだっていう、こんなことになったらちょっとダメだし面白いなって思ったのをちょっとじゃあいくつか紹介しますよ皆さん。あとは自分はこの感じが欲しいなっていうのもちょっとイメージしながら聞いてください。いきますね。じゃあこれはダメだよっていうの、例えばこれ、はい、金。お金、お金かいってね。いや亡くなった旦那さん、はい、旦那様はどんな人でしたかと聞かれて、うちの旦那は、うちの夫はいつもお金のことばっかり考えてて、お金が欲しいって言って、もう仕事もちゃんとしないくせにパチンコばっかり行ってたんです。パチンコでよく負けて、またお金なくなっちゃったなんていつも言ってて、こんな話を、お坊さんにする。最悪ですね。もうね、絶対に嫌ですね。だけども本当に奥さんは本当に困ってるんだと思いますね。もう本当にもうこの夫、なんで私はこんな男と結婚してしまったんだと、はあと思いながらね。だからもう金ってね、うちの夫について考えるともうお金という言葉しかもう頭に浮かびません。イメージが出てこないってなって、ダメです。こんなもうね、ダメです。こんな生き方はいけない。はい。あと働きすぎってね、もうお金あるのにもうお金欲しいね、お金のことばっかりね考えていましたあの人はっていうのもちょっとやっぱ良くないね。え皆さん、お金はほどほどにしましょうって言うんですけど、こういうのね、ほどほどってのはそんなお金って言わないで、あればいいじゃないですかっていうことです。ほどほどに。これはダメだ。これはダメな例ですね。はい。じゃあ次はこれはどうですか。はい。はい。女ですね。はい。これも、どんな話ですかね。はい。旦那さんは、旦那っていうのは夫ってことですね。どうですか。山田さんの旦那様はどんな人でしたか。うちの夫はま55歳で亡くなったんです。ちょっと早く死んじゃったって感じですけど、もう私ともう20年以上結婚しているというのに、私という妻がありながら他に3人も女を作ってました。この男はもう本当にもう女が大好きなんです。この男本当にもう、なんでこんな男と結婚したんでしょう。でも私にとっては大事な夫ですから、はい、ダメですね。はい、例えばこんなやつ、はい、今聞いてくださっている世界中の
男の人たち、または今は聞いてないけどライブじゃないけども、よく、車の運転をしながら私の、YouTube を聞いている人がなんだか世界には多いらしいんですね。運転しているそこのあなた、大丈夫ですか？はい、女が好きですね。わかります。そうです。世界には素敵な女の人がたくさんいます。そうなんです。わかります。気持ちはわかるが、もし結婚しているのであれば、女は奥さんだけにしておきましょう。はい。ということで、あなたが死んだ時に奥さんは泣いている。はい。こんなね、私以外に私じゃない女がいるんですなんて、お坊さんに話された日には、あなたは死んだのにもう本当に恥ずかしい。あなたは死んでも奥さんに悪口を言われている。そうです。ですから、大丈夫ですか？気をつけてください。はいねえと思います。そうです。さあ次、こんなのはどうでしょう。じゃあ次、ドゥドゥンドゥン。おー、忙しいという感じですね。忙しい。はあ、そうですね。どうでしょう。高橋さんの旦那さんはどんな人でしたか？はい、うちの夫は仕事を一生懸命していました。毎日毎日、朝から晩まで、いつも朝は一番最初の電車に乗って、夜は一番最後の電車に乗って帰ってくる。そんな仕事を一生懸命頑張る人でした。だから忙しすぎて病気になっちゃったんだと思います。土曜日日曜日もなんだか仕事が忙しいみたいで、まだうちには3歳の赤ちゃんがいるのに全然遊んでくれませんでしたけど、でも仕方ないです。彼はいつも忙しそうだったから、もう忙しくて頑張ってる。そうね。でも忙しくて私はちょっと寂しかったですよ。はい、こんなどうでしょう。皆さん忙しいですね。この今チャット聞いてくれてる人はどうですかね。こんな私のポッドキャスト YouTube ライブなんか聞いちゃってる人は忙しくないかもしれないですけどありがとうと言った方がいいですよね。本当にね、何ですかね、大事なリスナーさんですよ皆さん。でごめんなさい。そうね。でも忙しいというのもね、やっぱダメだなと思いました。はい。私もですね、やっぱり暇ではないです。私ですね。だけどもあんまりいや忙しいのよ、できないよね、いや忙しくてさダメだわ、遊びに行けないとか、友達に誘われてもごめんちょっと無理、仕事忙しくって無理だごめんね、いつもあの人忙しいって言ってるよねってね。ダメですね。ダメですね。もっと時間大切にして、そうです、もっと楽しく生きなきゃいけないです。本当にね皆さん、そう思います。はい。だから皆さん多分これもう本当みんな忙しいよね。世界中の皆さん忙しいですよ。今チャットでメッセージくれたり今ライブで聞いてくれてる人だって忙しいですよ。分かってます。ごめんなさい。そうです。だけどもなんでしょうね、忙しく生きない方がいいですね。なんかね、と思います。全部やらない方がいいです。これはやんなくていいっていうのは捨てましょう。そうと思います。じゃあ次行きましょう。じゃあ次どうかな。トゥン、あらもうこれはダメだ。これはもう絶対にダメだ。こんな怒るですかね。もうふーんってね、怒ってるよってね、これはないね。
ね。でもね、あると思うと思いません？あ山下さんの奥様はどんな人でしたかと聞かれて、いやうちの妻はまあよく働いていいお母さん、そうですね、はい、息子もいてよく可愛がって、いい母親でもあったんですけど、うちの妻はでもなんですか、すぐ怒るっていうところはちょっとありましたね。何をやっててもなんかすぐ怒っちゃうっていうのはちょっと良くないよなんて話してたんですけどね。だからすぐ怒る性格だからやっぱりストレスを抱えやすくて病気になってしまったのかななんて思いますけどね。私にとってはいい妻でした。でもすぐ怒るからよく喧嘩してましたなんて。ダメですね。それもダメだ。だからすぐ怒っちゃう人いますね。いっぱいいますね。私の周りにもいっぱいいますね。なんでそれで怒るんですかってね。怒んなくてもいいじゃないって。怒ることじゃないでしょそれはっていうのでもバーンってね、それなんだとかいう人いますよね。日本人もいますよ。怒りますよ日本人も結構ね。ダメだ。そうだからなんで私は怒ってるんだろうと思いながら怒らないようにしましょうね。そう思いました。はい、次ドン。これどうですか？なんだこれはってね。興味ってやつですね。興味の興ですね。これはですね、実はこれ私のことなんです。そう、この今眠いと言って、ライブをわざわざやっている私の話なんですけど、これ例えばね、これ今私がね死んだとしてね、私死んだ、いや本当にありえます。全然起こることですよ。人はですねいつ死ぬか分かんないんです、本当に。だから私死んだら、例えば明日死んでる、まずはできれば今のライブは終わりにしたい、ちゃんと、今話してる時にはちょっと死なないでほしい、自分頑張ってくださいと私自分で思いますけど、明日朝ね、朝起きなかった、寝てて起きなかったっていう、そういうことあるんですよ皆さん。寝たら朝起きないっていうね、本当にあるんですよ。そう、私の友達いるんです、そういう人が。はい、朝ねおやすみって言って寝たら起きない、死んじゃうっていうなる。私もそれあるかもしれないからね。もし死んじゃったらどうですかね。家族は私に名前をつけるとしたら、なんかこれはちょっと思ったね、この感じあるかもしれないって、ちょっとバッてイメージが出ました私の中で。興味っていうこの今日ってやつね、なんでかっていうとね、どんな人でしたかって言ったら、いや例えばうちのお父さんお母さんが私について話した時に、うちの娘はですね、娘って私のことですよこれね。うちの娘はいろんなことに興味を持つ子供でした。なんか日本語を教える仕事をしてるんですけど、最近は、それだけじゃなくてなんですかね、いろんなことスポーツも好きだし、変な日本の古い映画とかにも興味あるみたいだし、なんかもういろんなジャンルのことに興味を持つ、娘でしたって言いそうな気がしたんですね。で、ああと思って、確かにそうだなと。皆さん知っている通り、私の YouTube チャンネルね、特にポッドキャストのところですね、こう耳で聞くっていうのを見てくださってる方知ってると思うんですけど、いろんなジャンルの話をしてますよね私ね。
なんかこれだけっていうのはないと思うんですね。なんかね本当にいろんなことに興味があるわけです私。だからね興味の今日ってつけられちゃうな、そうかもって思ったんです。でねなんかねこれだとね一つなんかちょっと私はねなんかちょっと残念と思ったんですね。どうしてというと、興味を持つっていうのはこう自分が興味を持ってる、私が知りたいから、私が面白いと思ってるから調べるとかっていうことじゃないですか。でこれいいことだけど、それで人生が終わる、それで死ぬってなった時に私はその自分が知りたいっていうことだけに注目して、それだけをこう一生懸命こう研究する、調べるとか勉強するとかなんかやっただけで終わった、人っていう感じがちょっとして、なんかねそれではねなんかやっぱり人として足りないなって思ったんですね。あのもし明日死んじゃったらしょうがないです、いいです、もう今日見の今日つけてもらってもいいです、もうはい、もう本当にその通りなので、はい、分かりましたってね、私はこの漢字を天国に持っていきます、私の新しい名前ですと思って持っていくんですけど、もしチャンスがあってまだ私が生きることができる、まだ大丈夫、死にません、あなたには時間がありますと言われたら、やっぱりねなんか自分の興味を自分だけのために使うのはなんか違うなって思ったんですね。うん。これを考えたのは本当におじいちゃんのおかげですよ。これ死んだおじいちゃんのおかげなんですよ。こんなこと考えたことなかった。そうだけど、そうかと。今の私のままだとなんか面白いな、知りたいなって思うと、すごくそれは調べるんですよやっぱり。うん、でそれはいいんだけど、やっぱりねそういう知ったこととか新しい知識とか面白いって思ったことをやっぱりね自分の中で終わらせる、自分が知って面白いねで終わりじゃなくて、やっぱり人に、他の人みんなに、周りの人とかにもシェアする、こう一緒に面白いねってこう知ってもらうっていうことがやっぱりねなんか大切なんじゃないかなっていうふうにちょっと思い始めてるんですね私ね。うん、だから何ですかね、だからちょっとこの興味の今日はちょっと足りないなって思いました。これでは良くない、この生き方では良くないというふうに思って、じゃあ何だったらいいんだっていうと、例えばこれですね。トゥン、あ、これか、そっか、これもう一個ありました。そうそう、例えば森っていう字、森っていうのを人の名前につけるかちょっと分かんないんですけど、イメージが良かったんですね。なんでかっていうと、森っていうのは木ですよね。木が3つじゃないですか。木が3つで、皆さん森をイメージしてください。森っていうのはこう大きな木がたくさんあって、3つだけじゃなくていっぱいあって、まああの一つの木じゃなくていろんな種類の木があって森ができますよね。でそこにいろんな鳥が来て、いろんな虫が来て、いろんな動物も来ますよね。森ではあれですね、木の葉っぱを動物が食べたり、木になってるその何ですか、果物とかを動物が食べたりもしますから、あとは鳥が木の中に
自分の家を作ったりしますよね。だからいろんなものが集まってきますよね。なんかね、そういう集まってくるっていうものがいいなって思いました。これ自分の感じをイメージした時です。自分が何の感じがいいかなって思った時、そうそう、やっぱり一人じゃなくて、何ですかね、森のように自分が森になる。自分が森になって自分は木ですと。例えば木、私は木ね、私は木になります。でそうすると、木は止まってるんですけど、動けないんだけど大きいですから、とてもいろんなものが近くに来てくれる。動物が来てくれる、虫が来てくれるね。で雨が降ったら動物は傘の代わりに木の中に隠れたり森の中に隠れたりしますよね。だから私が森だったらそういう動物たちを助けることができる。だからね、なんかそういうイメージは大切かなと思いました。自分がそういうふうにまるで森になったみたいに生きるっていうことは大切かもしれないなと思ったんですね。そんなに簡単じゃないです、もちろんね。てか大変なことですね。そんなかっこよく生きることはなかなかできないんですけど、なんかね、森のイメージはいいなとちょっと思った。あと森は別に木だから人を傷つける、誰かを食べるってこともしないですね、よく考えたらね。人っていうか動物たち、他の生き物を守ることはするけど、他の動物たちを傷つけることは、しないですよね。だからね、なんかそういう森みたいな人っていうのは生き方としては素敵だなというふうに思いました。あれ、なんか急に真面目な話してますけどね。そう。で、あともう一個はね、こっちもいいと思った。はい。ちょっと真面目な話、これ一個でもう終わりですか、皆さん。最後です、これ。開くっていう感じですね。これ簡単な感じですよね。森も簡単だし、開くももう N4 ぐらいで勉強しますね。開くっていう。なんで開くかっていうとですね、これも自分の感じ、自分が死んだ時の感じ、これがいいかなっていうイメージなんですけど、開くはですね、そうですね、ドアを開くとかドアを開けるという字ですよね、これね。あのなんでしょうね、例えばですね、私いろんなものに興味がある。いろんな世界に興味がある。私は日本語を教えるのが自分の仕事だけど、日本語と関係がないかもしれない、世界にも興味がある。例えば何ですか、いろいろあるけど、絵を描くとかね、そういうことにも興味があるし、音楽も大好きですし、スポーツも、好きなんですね。だし、他の世界のことももちろん興味があります。自分の国だけじゃなくて、今聞いてくださってる皆さんの国について、みんなの国はどんな国なんだろうとか、やっぱりニュースを見ているだけじゃ分かんないことってたくさんあるし、テレビで聞くだけじゃ分かんないし、自分で見てみたいとかやっぱ思いますね。自分で見たものがやっぱり一番本当だと思うし、なので、開けるっていうことですね。その自分が知らない世界を開けるっていう
こと。でこの目を開くって言いますよね。自分の目、この今私はもう目が眠いですから落ちてきてますけど、目が痛いの目ですね。目鼻口の目です。目を開けるって言いますね。このいろんな知らない世界に目を開ける、見てみるっていうこと。目を開けてその世界のドアを開けるというイメージ、というので、この開けるっていうのがまず私に合っているような気がしたんですね。でそれとあとは、私がこう新しい世界を開けて、やっぱり興味ですよね。知りたいと思って開けてみて、ああ面白いなと、大体面白いことを見つけます。うん、みんなそうですよね。新しい世界を見て、わあこれ知らなかった。世界っていうのは新しい国を見たっていうのもあるし、知らないその分野、その自分が全然勉強したことないこととか、そういうのでいいんですよ。例えばね、何ですか、例えば私、さっきも、宇宙のこととかでもいいし、ロボットをどうやって作るんだとか、そういうのでもいいですよね。興味ありますよ、私知りたいですね。そういう世界を見る、新しい世界を見るっていう時に、新しいことを知って、で、それを今度知った後に、やっぱりね、自分が知って面白いね、へえ面白かったね、じゃあおやすみなさい、寝ますじゃなくて、やっぱりね、その面白いなこと、面白いこれ、うわ知らなかったっていうことを、やっぱりね、人にシェアする、人と一緒に面白がる、これ面白いですよねっていう、知ってましたっていうふうに他の人にもこう話してみるとか、見せてみるとか、書いてお知らせするとか、そういうの、そういうのこそが生きているということなのかなという気がしたんですね。一人で面白い、面白かっただけだと、やっぱ自分だけの世界、一人だけの世界になってしまうので、それだけではもったいなくて、やっぱり人にシェアする。でそしたら、もしかしたらその人に相手にとってもいいことかもしれないし、または相手も実はそのことをもう知っていて、あ、それ知ってます、実はじゃあこの情報も知ってますかって別のことを教えてくれるかもしれない、その人がね。だからってね、そこで新しい情報を交換することができるし、そこで新しいコミュニケーションが生まれるし、やっぱり楽しいんじゃないかなっていうふうに思ってます。だからね、最近は私は YouTube でこう自分が知ったこととか、知りたくて勉強したこととかをYouTube で皆さんにこうシェアしてるんですけど、お話ししてねシェアしてるんですけど、コメントメッセージで皆さんからメッセージもらって、これ知らなかったとか面白かったですってやっぱ言ってくれる、書いてくれるのを見ると、やっぱりね嬉しいですね。でそれによって皆さんが何か変わる、その新しいことを、知らなかったことを聞いて知って、何か変わってくれたら嬉しいなっていうふうに最近ちょっとずつ思い始めてるんですね。前はねあんまりそういうふうに思わなかった。私が面白いと思っていて、自分が知ればいいやって思ってたんですけど、本当にありがたいですよね。YouTube を通して皆さんがいろんなコメントをくれる、皆さんがコミュニケーションを私とこう取ってくれていることで、なんか私が知った
情報をみんながこ面白いと思って面白がってくれる、面白がるっていうんですけど、そういうのね、なんかね、でなんか少しなんか変わったりとかしてくれると、いい方向に、いい意味で変わるってことですね。それはなんか皆さんに伝えた甲斐があった、やった意味があったなっていうふうに後で思ったりする。だからなんかね、人に伝える、人とシェアするっていうのはそういうふうに幸せを分け合うってことですかね。幸せをシェアするっていうことになるのかもしれないですね。あのやっぱり死ぬって終わる、もう自分が死ぬんだなって、自分が死んだらこの体が使えなくなるじゃないですか、自分の体が。そうそう、話したいとかね、このこと面白いからみんなにお話ししたいと思っても、もう体が私のものではなくなるので使えなくなっちゃうから、話せないんですよね。燃やされちゃうからね、日本の場合はね、特にね。ですのでね、なんかね、そう思うとね、なんかもし死ぬと思ったら、これはみんなにもうこれ面白いんですよって言いたいなーってなんか思うことがいろいろあるんですね。だからね、そういう意味で死ぬっていうことを考えるというのは、やっぱりどうやって生きるかということを考えることになりますよね。だから死んじゃうのは本当に悲しいんですけど、うちのおじいちゃんね死んじゃいましたから、あんなに面白いおじいちゃんなかなかいないですからね。死んじゃったので、やっぱりもう話すことが残念ですができないから、なんか言いたいことがあるのかもしれないけど、おじいちゃんなんか言いたいことあるかもしれないけど聞こえないんですね。やっぱり分かんないんですね。だからそう思うとね、やっぱり生きている間、この私もだし、今聞いてくださってる皆さんですよ、もう全員ですね。あのな本当に今しかできないですよね。言いたいこともやりたいことも今しかできないから、あれやればよかったとか、あれ言えばよかった、言っておけばよかったとか、あれ食べた方がよかったのにとかあったらやった方がいいですね。本当にね。本当そう思いました。うちのおじいちゃんのお葬式をやったりして本当にそう思いました。ですので、なんだかね、あの死ぬということはね、考えたくない人も多いと思うんですけど、逆に反対に今考えておくと結構新しいものが見える、気がします。そうそうそう。もしかしたら誰かにごめんなさいって言っておいた方がいいことがあるかもしれないし、誰かにありがとうと言った方がいいこともあるかもしれないし、またはもうもうぶん殴りたいって言うんですけども、お前が嫌いだって言ってね、バーンってね、もしかしたらもう生きてるうちしかできないですからね、やった方がいい場合もあるかもしれないしね、それは人によって違いますから分かんないですけど、思いっきり自分がやった方がいいなって、もし明日死んだ時にやっとけばよかった、なんでやらなかったんだろうって思わないようにするっていうのはやっぱり一つ大切ですね。うちのおじいちゃんも寝るように、もう眠るように死にましたからね。あれって思ってますよ、多分。あれ死んじゃったなってあれ寝てたんだけどってね思ってる
かもしれないなんて思います。だから皆さんね、いつ死んでもいいと思いながら生きるっていうのがやっぱり本当に大事みたいです。そうです。本当いつね、交通事故、車の事故に遭ってしまうか分かりません。はい。いや、ちょっと待ってくださいってね。事故は明日にしてください。あと1日くださいって言っても、ちょっと間に合わない。無理だから、それね。そう思います。そうなんです。ですので、私もですね、なぜか私 YouTube でこの死ぬっていうことをですね、結構何回か話してます。例えば、人が死ぬまでにやりたいことトップ10ってね、死ぬまでにこれやりたいってみんながよく言うことが10個あります。はい、これ世界の人から調査したものです。ランキングがあるんですね。それトップ10っていうのありますので、これ皆さん生きている間に見た方がいいかもしれないですね。やりたいことありますね。みんながやりたいってよく言うことがあるんです。はい。何？ね、見ましょう。見てみてくださいね。よかったらね。で、あとはですね、こっちもね、やっぱりね、皆さんいろんなコメントくれましたね。こっちの YouTube もあります。人が死ぬ時に後悔すること。トップ5。後悔わかります？後悔は残念に思うことですね。やっぱりあれやらなかった、あのケーキどうして食べなかったんだろう、死ぬ前に冷蔵庫に入ってるのにとか、例えばそれも後悔ですね。はい、どういうことに残念だなって思うか。はい、5つトップ5あります。はい、これ死ぬ前に知っておけばまだ生きてますね、私たちね、今ね。大丈夫でしょう。私とあなた生きてますね。息を吸っている。生きてる生きてる。生きてる時にこれ知っておけば、安心じゃないですか。先にやればいいんですよ。生きてる今。後悔しそうなことを先にやっておけば大丈夫だ。明日死んでも大丈夫だって思いますから。ね。やっときましょうか。ということで紹介しました。これどっちもですね皆さんいろんなメッセージが送ってもらってはい、面白かったです。結構まだ死にたくないです、ね、死ぬことを考えたくないですっていう人もいて面白いなと思いました。考えた方がいいです本当に。若くても急に死ぬ時があるみたいです。はい。だから事故とかね、そういろいろあります。やっぱり悲しいですけどあります。飛行機乗る時だってそうね。私も飛行機を乗るたび思います。死ぬかもしれない。この飛行機落ちるかなって思いながらメッセージを送った方がいい人は飛行機飛ぶ前に送ろうとかねあったりしますよ。いろいろあります。何があるか分かんないね。ですのでよかったら見てみてください。私のポッドキャストの中に入ってるし後でリンクを貼っときましょうかね。このリンクね YouTube のリンクね。あとはこれか。あとは私のおじいちゃんの面白い日本語。どんな日本語なのってね。あれあれあれって言うんですけど、うちのおじいちゃん。はい、死んだおじいちゃんの日本語はどんな日本語かというのもこのポッドキャストを見ると分かりますので、これもじゃあ後でリンクを書いておきます。はい。後って言ったけど明日ですね。今日はもう寝ますので私ははい、書いておきます。もう見たいって人はぜひポッドキャストのですねリンクの、フォルダ私の YouTube チャンネルのフォルダの中に入っている、ものですね。これね、見てみてください。なんかこんな爽やかななんかつまんなそうなサムネイルですけど、結構見たらちょっとびっくりするかもしれないですね。ぜひ、私のおじいちゃんの日本語を、ぜひ聞いてください。本当に面白いです。すごいですおじいちゃん。はい。
えもう寝ようかなと思いますが、メッセージくださった方ありがとうございます。ケニーさんのメッセージ、ゴキブリの話は面白かったとありがとうございます。ゴキブリエピソードね、やっぱりいろいろあるんですね。皆さん、ケニーさんどうですか？ゴキブリのお話、ぜひメッセージで今度送ってください。あと、春樹さんは、古い映画がお好きですか？安次郎小津さんの東京物語を見たことありますかって。ありがとうございます。なんだろう、知らないかも私。ごめんなさい。あ、そう。どんなんですか東京物語。ちょっと後でメッセージください。春樹さんも日本語上手ですね。で、この方なんて読むの？スベニョーラさん、おやすみなさい。ありがとうございます。いえいえ、とんでもないです。本当に今日ごめんなさい。本当に眠くてごめんなさい。でもね、今ね、一番最初より眠くなくなりました。怖いですね。酔っ払いって怖いですね。私お酒飲んでないけど酔っ払いみたいですから、今酔っ払いですけど、あの話してると元気になっちゃいますね、やっぱりね、人って。怖いですね。危ないですね。本当にね、こんな日本人に気をつけてください、皆さん。そうです。ダメです。うん。そしてそっか、今9月1日になったんですけど、日本は今夜の2時16分。はい、夜ですね。寝ろって思いますね。布団に入れと思うんですけど、はい、歯磨きしてないですね。歯を磨きます、私は。寝る前に。もしかしたら明日死ぬかもしれないから、死んだ時にですね、この人歯が臭いと思われるのが嫌ですね。だから歯を磨いてから寝ようと思います。はい。そしてですね、9月になりましたので、私はまた YouTube をですね、少しずつ作っていこうとまた思っています。はい。ポッドキャストとですね、いろんなテーマでお話ししていきたいと思います。本当に。なんでしょう。私のですねバカみたいな話を聞いていただいて、皆さんのなんだろうな、なんかこういう考え方もあるのかとか、そういうの知らなかったなとか、なんかそんなこと考えたことなかったけど考えてみるっていうのね、なんかきっかけになってくれたら嬉しいですね。はい。ちっちゃなことでもね、そう思いませんか？皆さん本当に。私今ティッシュペーパーを持ってますけど、ティッシュペーパー一つを考えたってね、いろんなエピソードがあります。私はティッシュペーパーについて。はい。皆さんありますか？ティッシュペーパーって何ってね。ティッシュペーパーで私多分1時間以上話せると思うんですね。テーマ1時間ね。ティッシュペーパーでね。酔っ払いみたいなもんですからね。でもいつでも多分話せるんですよ。だからティッシュペーパーについて皆さんいろんなエピソードがあると。それは多分みんな人それぞれ違うんです。それをみんなでこう話を聞くっていうね。私は YouTube で話すけど、皆さんはメッセージで書く。そうするとこの YouTube 聞いてる人がみんな読めますから、それで一緒にシェアできる。なかなか面白いと思うんですね。そうだからね、何でもいいと思うんです。何ですか、やっぱ生きてるんだし、私たちはたまたま偶然この同じ年を生きてる、2024年を生きてるわけじゃないですか。で日本語がわかると、たまたまみんなはたまたま日本語を勉強した。別の言葉じゃなくて日本語を勉強して、そしてたまたま私の YouTube チャンネルを聞いているね。ほとんど奇跡ですよね。ミラクルですよね。だからやっぱり一緒にいろんなことをシェアしていくとなかなか面白いんじゃないかなと思うんですね。なんかってね、こんな変なこと考えてる人が世界にいるんだなってね、思うと結構楽しい。そういうのをいろいろやって最後死ぬっていうのは悪くないと思います。なんか死ぬ時にあそこの国の人と
話してみたかった、コミュニケーション取ってみたかったな、もう死ぬのかって思って、残念って私は思いたくないですね。なんかね、なんかもっと面白いことあったんじゃないこの地球にって思って死にたくないですね。なんかもっと地球をもっとこういろんな味を試したいとちょっと思っちゃう、そういうタイプです私はね。だからぜひ皆さんですね、私はYouTube で話してますので、皆さんぜひメッセージで私と、そしてこのチャンネル見てるみんなに対してメッセージでコミュニケーションを取ってほしいと思います。そう、みんなはこう今インターネットのおかげで簡単につながれますので、すごい世界です。本当にね。そう思ってます。はい。ですので、ぜひ皆さん気軽に、全然、日本語で書けない、わからないと思わないでいいんです。間違えて。全然。はい。なんかわかります。伝わります。または翻訳して、はい、それを書けばいい。できれば日本語の方がいいですね。みんなが読めますから。と思います。ということで皆さん、なんか面白いことあったら、やっぱり明るい話がいいです。せっかく生きててね、暗い話より明るい話。いつでもどうぞ私の、チャットメッセージのところを使って、チャットライブじゃなくてもね、コメントのところを使ってどうぞ自由に書いてほしいななんて思います。面白い話、私も聞きたいです。はい。ね、と思います。じゃあ皆様そろそろ寝ましょうか。アジアの皆様、そろそろ寝ないと朝が来ちゃうということでね。いいですね。でも朝が来たらそれはそれでいいですね。生きているということですからね。それはそうそうそう。皆さんぜひ生きてください。本当にそう思います。生きてくださいっておかしいけど、やばい YouTuber ですね、ほんとね。でもほんとあれですよ。生きているって素晴らしいと思います。はい。ですので、私は皆さんにありがとうという気持ちでいっぱいで、その気持ちを共に、そしてこう YouTube もやるし、あとはあれですね、なんだっけ、勉強の YouTube も作ってきますので、そう JLPT のためのね、そうそうそう、少々お待ちください。今すごい準備中です。はい。そしてあと皆さん JLPT 結果出ましたね。合格しましたって人一人だけ今回メッセージくれました。一人って少なすぎる。毎回いつもたくさんメッセージくれますよ。受かりましたとかね。ちょっと皆さんメッセージ忘れてませんか？大丈夫？それからちょっと合格してないのかな？連絡ください。結構心配してます私。はい。お願いします。それは私の YouTube に何でもいいですよ。どこのビデオでもいいから送ってください。ね。はい。と思います。じゃあ皆さん、寝ましょう。ということで、私は歯を磨きます。皆さんは、また良い明日を迎えてください。遠い国の人はね、今日まだ土曜日ですね。楽しい土曜日を楽しんでください。本当に。はい。でアジアの人は寝る。もう寝る。はい。ね。ということで、聞いてくださった皆様、本当にありがとうございます。はい。生きていること、自分が死ぬ時の感じなんだろうって思って、その感じになれるように生きましょう。ね。と思います。ポジティブに。はい。じゃあ、一生懸命楽しくいきましょうね。ということで、またぜひ、ライブやるとき遊びに来てください。では皆さん、本当にありがとうございました。じゃあもう、切ります。皆さん、じゃあ、メッセージでぜひください。自分の漢字はこれがいいと。この漢字が私は欲しい。この漢字になりたい。死んだらこの名前がいいですというのをぜひください。お待ちしてます。ね。ではではすいません。終わります。今こそ終わります。はい。で皆さんメッセージくださった皆様、本当にありがとうございました。眠くてごめんなさい。今度元気な時またやります。よろしくお願いします。ありがとうございます。皆さんおやすみなさい。はい、おやすみなさい。